はい、皆さんこんにちは、2時になりました。つまめ三条工場の祭典実行委員会の武田です。非常にご無沙汰しております。ライブ工場の時間がやってまいりました。今日ですね、本当秋になってきましたんで寒いかなとかで、あと雨は大丈夫かなとか思ってたんですけど、見てください、めちゃくちゃ秋らしい、はい、天気になりました。でね、半袖がやっぱり自分たちのユニフォームにもなっているんで寒いかなと思ったんですが、めちゃくちゃ暑いです、はい、なんでちょっとねこの工場の祭典もう2週間切りましたけれども、本番も楽しみだなと思っております。でこの1ヶ月に1回のペースでお送りしております、ライブ工場なんですけれども、本日は燕市の一菱金属さんに来ております。はい、ちょうどねこの工場の前にいるわけなんですが、ここ一菱金属さんは厨房道具のブランド一菱、そして、お台所の道具であるコンテの2つがあり、その製品の多くは多くの方々に、ご愛用いただいております。でその製品は多くのですね受賞歴もあったりとかで、いろんな お店にも、取り扱いをされておりますので、きっと見られる方も多いかなと思っております。で今日は、工場をまずねさらっと見せていただくんですが、その後の、ショールームがメインになりますので、じゃあまずはちょっと中を、はい、見せていただこうかなと思います。はい、実際ですねここで作られているんですけれども、まずは中を見せていただく前に今日の主役、はい、一菱金属の江口さん登場していただきましょう。じゃあお願いします。はい、こんにちは。はい、よろしくお願いします。はい、じゃあ早速、はい、普通だと工場見学じゃあさせていただいてもよろしいでしょうかって言いたいところなんですが、なんと一菱さん工場見学は普段できない。はい、はい、で閉めてます。はい、まあ、でも今日は特別にこの、ここからにはあるんですけど、ちょっとね雰囲気見せていただけるということなので、まずはちらっと見せていただけたらと思います。こちらが一菱金属さんの、製造工場という形になるんですね。はい、自分もともと江口さんと打ち合わせするときここが事務所だったんじゃないかなと思うんですけど、もうここから入ったところは事務所ですね。はいはいはい、もうそこももう今工場の一部になられていて、はい、基本的に製造 その加工っていうのは、何がありますか。うちはプレス機を使って金型を取り付けて、それで商品を加工するメーカーなんですけども、プレスに限らず、溶接とか研磨だったりとか、こっちには洗浄機が入ってますけど、一連の作業ができる環境にはなってます。はい、そうですね。本当であればね中を見せていただいて、こうやって作ってるんだなみたいなところも、今日は勉強できたらと思うんですが、それはまた新しいじゃあショールームの方でもちょっといろいろ教えていただいて、はい、じゃあ心残りが多いですがじゃあちょっといつものね、はい、工場の祭典の配信とは違って、はい、じゃあその新しい方見せていただけるということで、はい、よろしくお願いします。本当目の前にできたんですね。そうですね、はい、もともとはずっと昔からここで、はい、祖父の代から、はい、製造をしていて、はい、で私どを挟んで真向かいに、はい、どちらかといえば、ショールームもそうですし、はい、倉庫だったりとか事務所だったりとか、はい、そういう機能をこっちに持ってこようと。はい、江口さんすごいですね。いやすごいですよね。すごさ伝わってますか。もうなんていうかショールームっていうかもう美術館みたいな結構間違われる方多いんじゃないですか。そうですね、1割は設計関係者の方が見に来られるので、うんうんうん、後でね中も見せていただいて、いろいろご説明いただけるかなと思うんですが、あくまで工場ではなくてショールーム兼、はい、作業スペースであったりとか倉庫であったりとか。そうですね、はい、会期の時は3日間、はい、ショールームを購入する場としての工場、はいはいとして、3日間参加させていただきます。ありがとうございます。本当建物のことは後でいろいろ教えていただけるんだろうと思ってるんですが、はいはいはい、ちょっとねいろいろ聞きたいこともあるんですが、このまま喋ってるとなかなか中に入れなそうなんでちょっと進ませていただいて、でこれが今冒頭で私ちょっと説明させていただいたんですが、こちら一菱というブランドと、はい、コンテという2つのブランドが今は終わりになると。そうですね、
で、まあ、これもじゃあちょっと製品見ながらご説明いただけたらなと、はい、説明します。本当素敵ですよね。じゃあ行きましょうか、はい、失礼します。はい、どうぞどうぞ。ありがとうございます。あ、もうね、はい、カメラさん入ってすぐにまずは一美紙金属株式会社の、まあ、遠隔、はい、どのように、ね、会社が成り立ってきたのか、はい、これもあれなんですが、隣の圧巻なのがこの受賞歴なんですよね。これはやっぱりこう意図としてというか、どんどんこういうのはやっぱ取っていこうっていう、うんうん、そうですね、やっぱりそのなんですかね、今まで自分たちがやってきていることっていうのは、まあ、お客さんにとあの使い心地を届けることではありますけど、はい、まあ、それが実際客観的にどう評価されているのかっていうのを、うん、あの確認する上でも、あのここはあの、うん、作ったものはしっかりあの、あ、伝える、なんですかね、勉強としてもなるかなっていうので、うん、こういうのはいつも応募しています。一つの、まあ、なんていうでしょう、評価というか、うんうん、自分たちのやられていることの、その方向をこうこれで確認されてるんでしょうか。この辺がいわゆる取られた、そうですね、一部、はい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 、ですけど、なんか私小耳に挟んでるんですけど、はい、ここに新しいものはまだ全然載ってない。新しく出るものがまだ、そうですね、はい、これから、まあ、増えていくわけですよね。まあ、2021年までのものが、まあ、ここには載られていて、うん、でこれも気になるんですが、ここから先ほど、ね、工場見学できなかったんで、うんうん、まあ、入っていただくと、まあ、この工程サンプル、これは、はい、計量カップでしょうかね。そうですね、の工程サンプルがあると、うんうん、まあ、全部でじゃあ19工程そうですあるというふうになられていて、まあ、このように作っていくんですよっていうことなわけですよ。これは基本的にはじゃあ江口さんの、うん、まあ、一美紙さんの工場で、うん、加工はされている。そうですね、まあ、あの細かいその研磨だったりとか、はいはい、あの溶接ある程度数まとまってくると、はい、それを専門にやってる職人さんだったり工場にお願いしているので、やっぱりこう津村三条の、まあ、分業の町ですけど、あの協力しながら、あのもうバトンリレーのようなものづくりを、はい、まあ、それをうちがまとめてやっているっていうところですかね。まあ、なんとなくそのこれは一美紙の、はい、そのブランドの商品であると、ね、ということで、うん、多分ね、あのいわゆる業務用ってことになるのかなと思うんですが、うん、あ、これもそうですよね。なんとなく普段なかなか目にすることがないんでしょうけれども、うん、特にこのサイズとかはね、はい、なさそうですけど、でもなんかどこかで見たような気がするというか、うんうん、その本当いろんなところで使われているんだろうな。そうですね、そのレストランの厨房だったりとか、はい、あのうんと居酒屋さんとか、はい、まあ、ファーストフードなんかでもそうですけどね、はい、まあ、いろいろ本当ありますね、うん、油だったり、この辺なんかも、ま、油を引く道具なんかは、はい、あの関西の方に行きますね。この辺のね、はい、スライド油引き、はい、はい、まあ、うちの主力としてはこの油引きと、はい、計量カップで、はいはい、あ、で油引きに関して言うと、これ、まあ、たこ焼さん屋さんに行きますけどね、はい、あのこのネジを外して長さが変えれるので、はあ、はあはあ、相手にもよるし、はい、こう使っていくとちょっと黒いの黒ずんできたりとか、それをちょっと長く伸ばして自分でちょっちょっと切ってもらってっていうのをだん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 こう伸ばして使っていただいたりとか。カッターみたいですね。そうですね、これもでもやっぱりめっちゃ業務用ですよね。もう家でなかなかこれ使うってあまりない感じですよね。東のその東京とかから東の方は見ることあんまりないって言いますし、はい、もう自分も初めて見ました。で計量カップで言うと、はい、他のメーカーさんに比べてこう径が小さくて深さがあるので、うんうんうん、まあ、小スペースであることと、あとは高さがあることによってここの口径が小さいんですね。なので水位が上げ下げが分かりやすいっていうのが特徴としてあって、で3リットルと5リットルに関してはハンドルの部分がパイプになってるので、板だとどうしてもこの小口で3キロ5キロになると痛いんですけど、パイプによる握りやすさ、まあ、そういったところがうちの計量カップの特徴としてあります。すごい、はい、
軽量カップでもいろいろあるんですね。そうですね、まあ、確かにこのぐらいの大きさになると、はい、確かにまあ持てるのかなみたいな、ね、実際、うん、まあ、これぐらいもよくじゃあ使う、まあ、現場では使われるサイズなんですね。現場ってそうですね、うん、多分リピーターさんが多いだと思いますけどね。 ありがたいですよね。いやー、うん、すごい。きっと自分たちもどこかで目にしているものばっかりなんでしょうけど、まあ、この辺もねよく飲食店なんかでもなんかそうですね、アクを取られたりとか、カニフォーク、旅館とかではカニフォークだったりとか、もう本当場所によってあのもの、どのものが行くかっていうのもすごく限られるっていうのが、はいはい、まあ、業務用らしさというかだと思います。で、もともとこの、一菱ブランドをやられていて、うん、で新しく、まあ、投入されたのがこの、はい、まあ、コンテですよね、はい、この辺のコンテもちょっと説明いただいてもよろしいでしょうか。コンテに関してはその業務用、もともとずっと今も変わらず業務用の一菱ブランドはあの生産し続けて、はい、で業務用とだとどうしてもさっきのような5リットルとか大きなサイズが、まあ、サイズのバリューというのが必要になるんですけど、そうではなくてあの家庭用だとどうしてもそういう大きいサイズも使わないですし、あの家庭用のサイズに落とし込んだ上で、あの、まあ、台所すごく限られたスペースなので、そこでいかにあの毎日ストレスなくあの使えるかっていうのを、そういった道具をちょっとあの作っていこうということで、あのデザイナーの小野里奈さんと、工芸とか産業にも詳しい日野明子さんをアドバイザーとしてお迎えして、まあ、3人で企画開発をしながら、あの自社で製造するっていうスタイルでやっています。そこデザイナーさんだけじゃなくて、そのいわゆる使われる用途であったりとか、うん、そのまあまあある種お客さんとのそのなんていうでしょうね、接点も考えられて、じゃあアドバイザーの方もいらっしゃる、ね、そうですね、うん、珍しいですよね。まあ、だいたいそうですね、デザイナーさんとタッグでっていうところは多いでしょうけど、ね、やっぱりその方が入ることによって、あのなんですかね、あのどういうふうに方向を進めていこうかとかにも、いやお話しいただけるのですごく助かってます。そういうのはね本当大事なことかなってやっぱり思いますし、うん、ある種ねその一菱金属さんもそうですけど、やれることとか、うん、しっかりこう製造もされているっていうのがあると、どうしてもその作りやすさとか、うん、そっちに傾くことも自分あるんじゃないかなと思ったりするんですけど、うんうんうん、ある種そういう方々がいると、はい、なんかねこうブレそうになったものづくりとかも、うんうんうん、ちゃんとこう軌道修正してくれたりとか、うんうんうん、なんか自分もやっぱりコンテを実際その初めてこう出て、うん、もう何年目ぐらいですか。2016年に発表なので6年、あもう長いですね。いえ、まあまあどうですか、いやいや、うん、早いなっていう言い方なんですけど、あ、まあ早い、うん、まあまあそうですね、うん、なんかね、ありそうでなかったものな感じがすごいするというか、うんうんうん、なんか実際この町には、はい、つまめ三条地域って多分同じような商品って終わりじゃないですか、うん、はいはい、でもね、なんかこうそういうところで新しさを感じるところには、うんうん、そういうすごいこう、まあ、なんていうんでしょうね、適切なこう、まあ、ものづくりがやっぱ届いてるのかななんていうふうに感じたりもしたんですけど、うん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 、はいはい、そうですね、まあ、そういった部分で本当に、1アイテム作るのにもう 2,3 年というようなあの開発期間かかったりとかして、まあ、メーカーもデザイナーさんもアドバイザーさんも、あの関わってる人たち、まあ、ある程度しんどい部分はあるんですけど、きっと大変でというか、まあ、けどそれはやっぱり、使い心地だったりとか、年々変わるとかではなくて、もうこれだっていうものを一つ作って出すことが、あの我々にとってはすごくやりやすい環境なので、まあ、それはまあ継続してやりつつみたいなところですかね、はい。まあ、江口さんにはいろいろ聞きたいことがいっぱいあるんですが、もうちょっといいですか、うんうん、はい、どうぞ。実際コンテの自分、うん、面白いなと思ったのが、うん、名前、はいはいはい、まあ、出てきた一番最初が確かこのまかないシリーズですよね。このまかないって、はい、いわゆるこうなんかひらがなだからいろんな意味がありそうですけど、まあそうですね、簡単に言うと、あのよくあるこう縁をまかないっていうのと、うん、まかないってことですよね、あとはまあ球字のまかないっていうのと、はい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 、まあ、あとはこうすごいシンプルな道具なんですけど、あの使い組み合わせ方次第でいろんな使え
使い方ができる、いろいろまかなえるよっていうののまかないをかけてまかないっていうのが頭文字、うん、はい、ついてますね。素敵ですよね。そしてまあ新しくこちら、まあ、こっちそうですね、はい、が投入されてきた。そうです、今のところはこうひらがな4文字をうっかり貸してしまったばっかりに新商品作るたびにひらがな4文字、いや思いついたけどこれカタカナだとかになっちゃうんですけどね。 ありそうですね、うん、じゃあこれからもそのなんて言うでしょうね、こうルールで、うんうん、やられていく、楽しみですね。じゃあそれも、じゃあ、まあ、これから出てくるアイテムもそういう、次出るのもひらがな4文字でまとまってるので。あ、よかったです。はい、はい、じゃあそれ楽しみに。一番苦しかったかもしれないですけど、はい、この祭典の当日はそれは、まあ、その新作は展示販売する予定ですので。あ、そうですか。あ、いいですね。ここでは初お披露目が工場の祭典です。あ、すごい、はい、じゃあ楽しみですね。江口さんのところは3日間。3日間、はい、そうですね。じゃあ、まあ、見学とか見に来てもいいし、うん、買うこともじゃできる。そうですね。ありがとうございます。まあ、手に触れて、まあ、検討してもらえればいいですけど、まあ、その反応を見れるのも自分たちはちょっと楽しみではあるんですけどね。いや、そうですね、うん、あ、じゃあ、まあ、ぜひぜひこう今見ている方もね、実際に見に来ていただきたいですが、江口、はい、さん、私製品も気になるんですが、はい、やっぱりね、入る前からあれなんですけど、建物が相当気になっていて、うん、なんというかものすごい開放感じゃないですか。すごいですよね。なんかこの辺ってちょっとこう素人考えからすると、うんうんうん、なんか よく持ってるなというか、なんかもうちょっと大きい柱がこうあったりとか、なんかね、そういうのがあってもいいのかなと思うんですけど、すごいシンプルでできてますよね。そうなんですよね。いや、本当に、まあ、その柱の話で言うと、はい、屋根っていうのがこのさっき映ってましたね、はい、この素材使ってるんです。はあ、これ現物ですか？ CLT っていう、そうです、現物です。CLT って言ってクロスラミネイティッドティンバーかなの頭文字取った、はい、工法なんですけど、こういう30の木の厚みを直交させて組んで、でこれが3、5、7層とかもう木の塊を作る技術なんです。でそれでヨーロッパではビルを建てたりとか木造でっていうのをやってて、で日本も少しずつ増え始めているんですけど、やっぱりこれはそれこそヨーロッパでも使われている通り壁面で使われる構造体が多いので、なんか2x4みたいなもんですよね。でそういうのが増えてたんですけど、今回ここで建築家さんがご提案いただいたのが、これをもう直方体の大きな板をこう直角三角形に切って反転させて組むと、こういう三角の梁ができるよと。で三角っていうのがすごくトラス構造で強度があるので、それでこれだけの柱のスパン距離も柱なし無中空間で作れるよっていうのが新たな使い方というか構造の提案だったので、まあこういう素材をこういう梁の部材に変えて、でそれを現地で組み立てるっていう施工性、はいはいはい、施工したやつも 4,5 人でこれを組み立ててたんですよ。まあ、そういうなんですかね、まあ構造の新しさと、はあ、こう無中空間の使いやすさと、うんうんうん、作りやすさというか、はあ、負担なく作れるよっていうののこう最適解みたいなところが多分評価されて、その建築賞とかいくつかいただいたんだろうなっていうのは勝手に思ってるんですけど。いやいやいや素人が聞いててもすごいなと思いますけど、はい、これ実際今はこういう向きですか？そうそう、実際こっちに今自分たちはいて、これからまあこっちも見せていただくわけですけど、うん、ここの軒下空間が向こうにあって、はいはい、でこっちその軒下も実はここ開く仕組みになってて、あ、すごい、あ、すごいですね。はい、いや、すごい、ものすごい開放するんですね。すごいです。え、もしかしてこれ全部開きますか？全部開け放つこともできるので、まあ、環境によってはですよね。はい、で武田さんがその構造的にとかっていう話で言うと、はい、この柱、はい、
柱が構造的に決まるんですよ、太さが。で、これ建具が閉じた時のこの建具の幅、はいはい、でカメラが正面に立つと分かりやすいんですけど、柱が消える感覚になるんですよね、建具の枠で。だから外から見るとこう浮いたようなあの建築に見えると、うん、柱がちょうど隠れるから、はい、そうですそうです、サッシのねあれしか見えない。いや、そのさっきのあの、うん、模型で見ても柱がすごく細く見えるというか、はい、でもそれでもまあ立ってるだけでもすごいなと思っちゃうんですけど、うんうん、実際ねこういう外から見た、まあ、見た目とか、まあ、工夫がね、うんうん、やっぱりあって。そうですよね、こういうのの収めもそうですし、はい、屋根の張ってるのもガラスと建具の間に何もないんですよ、はい、普通だったら目隠しみたいなので隠しやすいんですけど、はいはい、もう素材同士きっちり寸法を出してはめてるので、まあ、こういったやっぱり細部が丁寧に作られてるからこそこの建築は、まあ、生きてくるというか、はい、なので本当すごいって言われるのは施工に関わってくださった、はいはいはい、大工さんお一人、はい、お一人もやっぱり職人さんたちに支えられてそうですよね、できてる、まあ、実際ねこのガラス本当ねほんと微妙なパッキンだけでね、そうなんですよ、これ大変ですよね本当ね。やっぱ我々その燕三条のものづくりもそうですけど、はいはい、やっぱりこういった建築なんかもこれこのままでいいですか。ああ、いいですいいです、はい、このまま行きましょうか。はい、はあ、そっか、やっぱり現場というか、はい、専門の方々、はい、一人一人にすごく支えられてるっていうものだと思います。まざまざと見せつけられてる気がしますが、でなんかあるんですね。一応この設計者さんは、はい、新関スタジオっていう屋号で、はい、新関健一郎さんって方が設計されました。この建物、そうです、非常に素敵ですね。もしかしたら、まあ、こういう、ね、場所がまた燕三条にこう増えてくるというのも魅力の一つかなとは思ってるんですが、うんうん、江口さん残り半分も見せていただいてもいいですか。分かりましたこれまだね半分見えないっていう、はい、まあ、じゃあちょっと事務所を抜けて、うん、事務所と、はい、でこっちが、はい、その商品の出荷するスペースですけど、はいはい、すごいな。で一応こっちがそうか、倉庫、さっきの模型のもう反対側になりますけど、はい、いやこっちからですよね。圧倒的にこっちは長いですもんね。そうなんですよね、これを支えられる、はい、はで実際はけどこれが構造壁として、はい、ははは両サイドに必要だったので、やっぱり横揺れとかもあったりするので、それをするためにそうか、このちょっとしたね、はい、壁というかその柱だけでやっぱましてやこの地域雪が降るので、ああまあ確かに、うん、確かに、いやこの広さ伝わりますかね。なんかもう本当ね、まあ工場、はいはい、大きい工場いっぱいこの地域やっぱあるわけですけど、うん、なんか初めて見たようなこの、うん、抜け感というか、はいはい、うん、まあね、こういうのがまさにそういう、うん、いわゆる工法で支えられていて、うん、そうですね。で実際やっぱりさっきお話しした通り、こう面材で使われる材料っていうのが、はい、こういう梁としてこう何ですかね、線が並んでいるっていうか、はいはい、やっぱり面でやるのが向こうの建築っぽいですけど、はいはい、やっぱりこういう 線が連続していくっていうのはやっぱりこの辺も逆に和っぽい感じもするなっていうのは個人的には。あ、ちょうどね工場の祭典、はい、はい、いよいよ再来週迫ってまいりましたけれども、初参加ですよね。初参加ですね。いつから準備されますか。明日からそれは、ね、最速です、はい、楽しみにしてます。これから、はいはい、やります。いやでもこうやってまた工場の祭典でいろんな人にまた見ていただけると、はい、きっとこうまたこう日々ね運営されている中でもこう気づいていただけることも多いかなと思いますけど、うん、倉庫は当日はこの今歩いているここは当日はオープンではないので、じゃあこの映像貴重ですね。あ、ですかね。奥にこれがあるんだなというふうにね、はい、感じてもらいながら、実際今まではじゃあこのスペースがなかったということですよね、うん、全く。だから工場の一区画に、工場の一区画とあとちょっと借りてる倉庫みたいなところですけど、じゃあ非常にやっぱり動きも良くなって、
そうですね。けどやっぱり広くなった分置いちゃうんですよね。ああ、よくある話ですよね。はいはい、で出てきたと。はい。すごいですね。まあ一番広いのは倉庫ですからね。ここ山でも大事ですよね。それだけ物が動いていると。はい、あ、段取り通り。ご用意いただきました。はい、江口さん、工場の祭典、今年初めて出られるということで、はいはい、またいろいろ催しも用意していただいていると思うんですけれども、うんうん、わざわざ来ていただいて、はい、はい、ありがとうございます。こんにちは、ちょっとお話じゃ聞いてもいいですか。はい、はいはい、じゃあ工場の祭典3日間じゃいらっしゃるっていうことでいいですか。うち会期3日間前日オープンしてるんですけども、はい、フルモノキッチンさんは初日の金曜日10月7日のみに、はい、この場所に、はい、来てくださいます、ね。はい、じゃあ改めてちょっと自己紹介と、じゃあ当日何を振る舞われるか。はい、はい、県央地域を中心にこのキッチンカーで10割そばを販売してますフレマルキッチンと申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、佐渡の、そうですね、はい、佐渡のそば粉を完全にそば粉 100% で使ってます。10割そばを提供しております。すごいですね、うん、おそばなんですね。そうですね、当日もおそばの提供させていただきます。はい、そうか。じゃあそうすると、うん、意外とそのまあ厨房道具とかもそうですけど、はい、今一菱さんで作られている商品との、まあ、相性とかそういうものもいいっていうことなんでしょうかね。うん、そうです、そうです。そういう体験があるわけではないですよね。そういう体験は今のところ考えてはないですけど、まあどうなるかちょっと読めないので、はいはい、初参加ですし、まあ、そうですね。まあ状況を見ながらみたいな。はい、今年もいっぱいお客さんが来られると思うので、まあ大変だと思いますけど、特にあれですか、どれを食べてほしいみたいな。そうですね。実はですね、9月までがこの冷たいお蕎麦の提供してまして、はい、実は10月からの提供がこちらの温かい蕎麦に変わりまして、はい、で当日工場の祭典でもこちらのメニューにちょっと変更になりまして、はい。一応鴨南蛮そばが一番おすすめになっておりますので、はい、ぜひ。絶対食べたいです。うちすぐ近くなんですよ。あ、そうなんですか。はいはい、ちょっと、まあ、どうなんでしょうね、まあ、お仕事もしなきゃいけないわけですけれども、はい、めっちゃ食べたい。限定とかではないですか。うん、いや、当日はちょっと限定メニューも考えておりますので、それは当日まで交互期待という形で、はい、よろしくお願いします。大丈夫ですか。ハードル上げたりしてないですか。いや、大丈夫です。もうご期待に添えるよう頑張りたいと思いますので、はいはい、めっちゃ楽しみですね。準備万端。なんか初参加とは思えないほど完璧なお出迎えをしていただいてるなと思いますけど、まあ、多分いろんなお客さん来られる中で、うん、意外と工場の祭典で結構苦労されるのはお食事なんですよ。はいはい、うん、どこで食べようか、うん、でその場でやっぱり本当は食べれたりするといいんだろうなっていうのもやっぱあるので、うん、はいはい、すごくいいと思いますし、うん、まあ、本当はね3日間出てもらえたらよかったなとも思いますが、そこは引っ張りだこなので。あ、そうなんですよ。引っ張りだこなのでしょうがないんです。会場で、はい、3日間あ出店の予定なんですけど。燕三条ですか。そうですね。はあ、はあはあ、はい、あ、そうですか。じゃあどこかでお会いできるかもしれないと。ね、あ、はい、分かりました。じゃあそういう楽しみもあります、はいはい、ありがとうございます。じゃあもうこの場で、はいはい、最後締めをしていきたいなと思うんですが、うん、改めて江口さん、今日いろいろお話をお伺いしましたけど、はい、工場の祭典に向けて何かありますか。皆さんこうお届けしたいこととか。そうですね、まあ、本当に工場の祭典、そのなんですかね、普段の現場だったり見れないところというか、うん、そこが見れるような機会だと思うので、まあ、そういううちは購入する場なので、なんか裏側っていうよりもって感じになっちゃうんですけど、ただまあなんですかね、息抜きじゃないですけど、うん、現場とか見て、うん、でお腹空いたなと思ったら、こっちでお蕎麦を食べていただいたりとか、まあ、あとはなんですかね、ちょっと変わった建物ですので、まあ、そこをこう今回は入るきっかけになる3日間になればいいかなとは思ってるので。ありがとうございます。まあ、燕三条工場の祭典、非常に広いので本当いろんなエリア回っていただきたいですが、うん、こうやって江口さんが出てくださったおかげで、この西燕エリアも
また一層にぎわいを増して、うちと、はいはい、まあ、マグネットという会社と、うん、で武田金型と、うん、でセブンセブンさんという名前からサッサに変わられましたけども、うん、と、まあ、石菱さんと、はい、まあ、こうね回っていただきたいなと思いますし、うん、またいろんな地域でもそのようにエリアごとで協力し合ってやってられるので、うん、まあ、江口さんは回れないかなと思うんですけど、ですかね、はい、毎年見てね回られてたって毎年来ますよ。ああけどまあ今回どうなるかちょっと今回対応しなきゃですよ見に行ってますってね、はい、江口さん一番難しいんじゃないかなと思いますけど、まあでも今まで見てこられた、うん、ある種集大成のようなまたこうお出迎えをしてもらえればと思いますし、いや楽しみです。何も学んでなかったんじゃないかって言われそうですけど、あれだけねいろんなお客さんを連れてきていただいてたんで、また、うん、多分今回も、うん、まあ、そういう意味では、コロナ明けで、3年ぶりの通常開催になりますんで、まあ、そういう意味ではねまたいろんなお客さん増えてるのかなと思いますが、うんうん、まあ、ぜひ最終日までお付き合いいただけたらと思います、はいはい、じゃあ、今日の配信はこのぐらいにしたいと思います。江口さん、じゃあ今日本当にありがとうございました、はい、そしてまた当日もよろしくお願いします、はい、ありがとうございます。はい、じゃあ本日はありがとうございました。でいよいよ、燕三条工場の祭典、今年ですね2022が開催になります。2週間を切りました。今年はビヨンド工場、はい、祭典から聖地に脱皮する3日間のテーマに、10月の、7日から9日今年は3日間になります。今までは、ね、4日間やってたんですが、7、8、9、金、土、日の3日間になります。82の拠点が開放され、お客様からものづくりの現場見学を、していただける、そして体験がいろいろできる、はい、内容になっております。で2019年から3年ぶりになっています。で、まあ、見学そして体験はもちろんなんですが、レセプションですね、であとは燕三条駅での、まあ、特別展示みたいなものも用意する予定でありますので、ぜひ楽しみにしていてください。今年ですね、ただ今までと違って一つちょっと勝手が変わったことがあります。それがアプリによる事前の登録が必要になっております。ダウンロード方法や登録方法に関しましては工場の祭典の公式ホームページ書いてありますので、ぜひご覧になってみてください。はい、それでは本日のライブ工場ここで終了したいと思います。なおこれまでのライブ配信は、全て工場の祭典の公式 YouTube、配信しておりますので、ぜひご覧ください。合わせてチャンネル登録そしていいねよろしくお願いいたします。じゃあ本日はご覧いただきましてありがとうございました。さようなら。